こんにちは、便利屋キャッチのシュウです。今日はですね、エアコンの取り外しと撤去を譲っていただいた、中古エアコンの取り付けのご依頼となります。今日も暑くなりそうなんですけど、やっていきます。今作業を終了しました。今の作業でですね、36,000というお金をいただきました。ありがとうございます。またですね、他の部屋のエアコンの取り外しを依頼いただくかもしれないので、その際もよろしくお願いいたします。